Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. 今、友達とパスタを食べてまーす。こんにちは。チャオチャオ。彼女は私と、中学2年ぐらい。Siamo stati insieme due anni, giusto? In alle medie. Mi sa, sì, 2年間ぐらい一緒にクラスメイトだったんですよ。で、彼は私のもともとファンです。私はフランシスコです。すごい。ブラボ。Grazie。ブラボ。ブラボ。で、今、インペリアの有名なのパスタ、ペスカトーレのパスタを食べてます。こんな感じのです。こちら、はい、お願いします。うん、che buona che buona che buona è mezzo una buonissima すごい美味しいです。Per quei cambio tono da italiano giabbo. E やっぱり生パスタ、questa la parte la fanno loro. Sì. Che si fanno il sugo, fanno soffrire tutto.生パスタとトマトソースとコツイも覚えてないんですけど、あさぎでした。Sette.私はね、その中学校ぐらいに1年がすごくあって、その1年生の時にだから学校何回も変えたんですけど、彼女はね、いろんなことを教えてくれてます。じゃあ、コメールユーダドレッセント、ストラーナ変ユリコ大河の中学校の時は変だったということ。どこは変だった？どうやけど、ストラーナボーレッサタコルジャポニアンファチェビバレッティリバイもうその頃がもう日本が大好きで、踊ってみたとか、まあ、結構そのダンスとかしたりとかした。おすごい。じゃあ、レジリスポンデレアラドマンダコメラユリクエダピッコラベレイセファンスエラテルリビレci picchiavamo sempre, lei era appassionata di arti marziali e ci teneva tanto a dimostrarlo. È vero che facevi karate tipo. Sì, facevo il boxe. Ok, ciao! Raga, すごい面白かったです。音楽学校、そう、いろんな日本人国に来て。これラベロ？これリコンセルバトリオ？あ、これは音楽学校か。ええー。そこはドゥオモ。わお。今からホテルでこれからオフ会です。私の曲も流れてます。タレの漫画屋さんを紹介したいと思います。火がいっぱい。うわお、恥ずかしい、めっちゃ恥ずかしいよ。ちょっと待って、ちょっと待って。ベノラレモビストクエスト、マスター、バクエスト、ノー。
なるほどね。あ、そうね、アリスのコスプレやってたからね。嬉しいな、それ。あ、うわ、ほんとだ。皆さん、こんにちは、ゆりこたえがです。今、アップテルメにいます。わー、私の実家の近くの温泉村、有名なの、あの温泉村の町です。で、あの今日はちょっと残念なんですけど、天気がね、ちょっと悪いんですが、まあ、有名な温泉に行きたいと思います。では、私と町を歩いてみましょう。うわー、やべえやべえやべえ、なにこれ。うわぁ、鍵のコレクション、すげー、すごいすごいすごい、すごいな、ちょっとすごいタイミング、わぁ、お金持ちだね。皆さん、彼女いますか？冗談。ちょっと言ってるね、トシア。私も見たことない。イタリアずっと住んでたんですけど、そんなにフェラーリが見たことないな。アピテルメはね、13の馬なんですけど、やつはこちらです。じゃじゃん、こんな感じの温泉村、日本と全然違うね。え、あったかいかな。あ、冷たい。冷たいな、これ。あ、これセプレーだ。うな、くらかーだ。なんか、あったかいやつもあるなんですけど、これかどうかわかんないな。私もアピテルメで初めてです。昨日この近くにオフ会をやって100人ぐらいがいました。来てくれたんです。で、まあ握手会ではな、まあ、サイン会って言えばいいんですよね。しかし初めて触ってなかったんですよね、人が。全然拍もできなかったし、なんかすごい変な感じはしてた。日本人と慣れてるんですけど、まあ、触れないのは当たり前ですけど、やっぱりイタリア人とね、ハグしないともう死んじゃうよって感じはしてた。で、すごい結構楽しかったし、こんなにね、来てくれる方が、と思わなかった。雨が降って始めた。雨、やだ。雨だな、雨だな。いや、結構濡れてる。ちょっと待って、めっちゃ濡れてるやん。雨が降ってるの、イタリアの街。アクイの商店街です。わー、すごい綺麗。あ、そちらにフェラーリのイベントあるんですよね。これはアクイテルメ、ピモンテの一番の有名な温泉村です。で、たまたま今日はフェラーリのコレクションのイベントをやってるみたいです。そちらは温泉、多分見えると思うんですけど、すっごい暑い水が出てます。見てください。でもやばいぐらい、触れないぐらい暑いらしいんですよ。75度ぐらい。すごい。こちらの感じです。本当指が触りたいぐらいんですけど、すっごい熱そうです。あ、匂いが完全に、どこだったっけ、飯坂温泉と一緒です。卵臭い。強いな、美味しい。匂い全く分かんないんですけど、すごい美味しくて
デリカシー、ちょっとソフトな感じのワインです。アプリのスペシャリティカポネットです。カポネットはなんて言うんだっけね、もう、これは野菜、野菜の中でソーセージが入ってますね。これはオイルと、食べてみます。やっぱりイタリアのソーセージと日本のソーセージは全然違うんですよね。もう超柔らかくてちゃんとしっかりの野菜の味と肉の味してます。これはあら、ダックダックって何でしたっけ、あんなに日本語忘れてるんですけど、ダック、まあダックでいいや。ダックはあんまり日本食べないよな。まあ、美味しい。Yeah.